私たちも他に来てほしい人あげとく。おお、どなたかな。ゆみりちゃん。あーいいねいいね。え、じゃあ小原好美ちゃんも呼ぼう。あ、ココちゃん、うん、4人で話そう4人だとほんとさ一瞬で時間終わっちゃうよここ絶対でも楽しそう、ね、うん、なんかずっと二人とご飯行きたいなって思ってて、うん、でもなかなかその私も誘う勇気もなく。あ、そうなんだ。そう、一回もね行けたことがないんで、ね、あ、でも私もココちゃんとご飯行こうって言ってるのに一回もまだ行けてない。あ、ほんと、うん、じゃあなんかね、これを機に、うん、うん、うん、確かに結局原神ラジオになっちゃう。嘘本当だ確かにそうじゃん本当だ。ナナちゃんとエンヒちゃん本当だね、お世話になってますよ。うん、うん、本当にすごいね、すごいね、原神裏ラジオみたいな。リエリーとはからかい上手の高木さんもそうだし、あとは大の大冒険とかでもご一緒してるから、帰り道に結構真剣なお芝居のお話したりとか、ほんと何でも話せる先輩。で、上田玲奈さんは、まあ、玲奈さんも番組で私のお話をしてくださった時に言ってたと思うんですけど、あんまりすごいお話したってことないんですよ。だけど、まあ、玲奈さんすごいなんか気になる存在って言ってくださっててすごく嬉しかったんですけど、私もすごくお芝居がすごく好きで、いろいろお話ししたいなって。で、ユミリちゃんがすごく仲がいいっていうから、じゃあいつかご飯しようねってしたけど、まあこのご時世のタイミングもあって、ちょっとなかなかそれが実現できていなくて。だから、この4人揃ったら結構楽しいだろうね。どうなるんだろう。いやー、超女子会みたいになるんですかね。私もぜひお話ししたいです。楽しみにしてます。君の夢はモンスター級で、胸の檻ぶっ壊しては飛び込むよ Go to hell Go find a paradise It's something dangerous Dangerous We like it Serious Serious